Hello everyone, Y90 ボイリン Do! Hi everyone! Hi! はい、これから皆さんからいただいた質問を答えていきたいと思います。まず皆さん改めて多くの質問をありがとうございました。本当にありがとうございました。 Thank you so much for giving me some question。 これは何回も言いますよ皆さん。本当に一件一件恵ましていただきまして、いっぱい皆さんからのラブをいただきました。その中から僕はいくつかピックアップしてね、これからねお話をします。それでは皆さん早速いきましょう。 Let's go! Yes! Yes! How are you today, gentlemen? I'm good! So great! 今日僕はね最高にいい日ですよ。今日も本当にテンションマックスじゃないですか。今この部屋一人でこんな風に叫んでますよ。最高です！I'm so great! Thank you! これがね、一発目の質問です。Okay. 最高の質問です。さあ、行きましょう！行きますよ、これからです !Let's go! いつも応援しています。林道くんがまだ行ったことない国ってどこですか？ありがとうございます！嬉しい限りです、僕がまだ行ったことない国はね、どの国がそうなので、世界で考えたら、行ったことある国はまずいますね。まずはインドネシア、バリですよね。グアムとか、パリ、イタリア、ロンドン、まあ、中国、ドイツ。今のところ7個ですね、記憶の中では。あとニューヨークも行きました。8つの国僕行きました。はい、その方が分かりやすい。8つです。8つの国行きました。はい、靴のサイズ教えてください。 What is your shoe size? 靴のサイズですか？ 28.5cm で 28.5 です。 It's Japanese size. You're singing beautifully. Why don't you sing more often? あなたの歌美しい。なんで歌わないの？最近歌わないの？いやー、これはね、Parts of my singing so、少々は、まあ、正直そうですね、撮ってる時はいいんですよ。俺うまいなと思うんですよ。うまく歌えてんなと思うんですけど、ちょっと時間経って振り返ると、いやー歌やばいなみたいな、下手くそか歌みたいな、よくそれでリンド上げたなって自分に思うわけですよ。そこから気づいたら、気がついたら敬遠しました。 Smooth like butter、 ひどいでしょ本当に。My baby love you so much forever, you and I. I love you, oh I love you so much forever, you and I. もうひどいでしょ本当に。こんな感じなんですよ。はい。好きな日本料理は何ですか？そうですね、これ日本料理なのかな、唐揚げが大好きです。I like 唐揚げ。チキンライス。チキンライスじゃないな。唐揚げが好きです。I like 唐揚げ。唐揚げがね大好きで。いいですよ、唐揚げ。 OK、 How do you keep up with the busy schedule? どうやって忙しいスケジュールを維持しているのか、どうやって管理しているのか。もうこれはね、すごく一つしかあります。 Just only fun、Just only love、Love はあれか。本当にとにかくね、全てを楽しむことです。忙しくてもう全部が楽しく感じるようにする。そうするとね、全部が維持できます、全てが。 Let's fun! こんにちは。自分も190センチですが、コンプレックスです。自信つける方法はありますか？これはすごくいい質問ですね。実はこれはちょこちょこ DM でいろんな方から来てました。女性からも来てることが多々あるんですけども、そうなんですよ。実はね、身長がね大きいということは結構コンプレックスに感じやすいことだと思うんですよ。僕もすごく分かっていて、本当に他の人よりもね頭が抜けたりすると、もうそれだけでもすごい自信を感じるわけですよ。あとすれ違う時とかも常に言われるんですよ。でかーとか、うわーでかすぎてびっくりしたよとか、うわーとか、もうそれだけで、身長が大きいだけでもすごい注目をされちゃうんですよね。でそれがどんどんコンプレックスになっていくと、すっごくわかります。でもやっぱその生まれ持ったものっていうのはね、本当にある意味もう才能なわけなんですよね。だからそれを僕は愛してほしいと思います。じゃあどうやってそれを愛していくか。それはその身長を生かして服装とかファッションとか、そういったものをねどんどん極めていきましょう。極めるというか、着て自信をつけていきましょう。109センチには109センチだからこそ似合う服装とかもいっぱいあるわけですよ。冷静に考えてください。パリコレとかのモデルってだいたい188センチ以上なんですよ。それ何が意味してるか分かりますか？服が一番似合うんですよ。分かります？つまり服が一番映えてかっこよく見えるのが109センチ台なんですよ。109センチですよ。パリコレを使ってんですよ、ほとんどの海外ブランドのモデル。その身長です。つまり何が言いたいかっていうと、ファッションを極めましょう。高身長だからこそ似合うファッション、それをね着ることによって自信が持てます。本当にうわーかっこいいって感じで見てきますからね。それだと本当に服装、その見た目もそうです、髪型とかもそうなんですけど、自分に合ったもの、本当に。だから僕がおすすめするのはファッションですよね。本当に自分の身長を生かしたファッションを見つける。ファッションで自信をつけましょう。 Let's ファッション。はい、ちょっと言葉おかしかったけど、
レッツゴー !What Windows means? リンドウの名前によるは何、意味は何、これはお父さんの方の名前で、本名です。My real name, my real name. だから意味はないかな。ドハミン、just name for my dad、これも多かった。好きな女性のタイプは What's your girl's type?これもね、すっごく多かったんですよ、実は。本当に。そうですね、好きな女性のタイプは優しい方です。Kind nice girl。でもとりあえず本当に、優しい人が、僕はね、はい、タイプですね。優しさ。You don't regret me. Why? Please say hi to me. Eat me alone. Hi! Hello! こんにちは Hello, hello, こんにちは。なんでね、編集くんないの。はい。こんにちは見えてなかったかもしれないです。だけどね、ちゃんと今見ましたよ。見ました。I see you. I see you. 見ましたよ。ちゃんと皆さんのこと見てますよ、僕は。本当に。たまには抜けちゃうこともあるかもしれないです。見落とすことか。でもね、できる限り見てます。I see you. OK。日本の桜是是不是很美な。日本の桜はね、綺麗ですか？綺麗じゃないですか ?So beautiful! Of course! What's your nationality? どこの国籍の方ですか？日本です I'm Japanese! And このもう一個の質問を言っちゃいますと、僕はミックスアメリカンです。Half American and Japanese。日本とアメリカのハーフです。はい。まあ、多分ですけど、そうですね。僕のリール見たら分かるかもしれないです。ほとんどが、身長の次が日本とアメリカって書いてあるんです。なのでね、それでも分かります。はい。でもありがとうございます。聞いてくれて。Thank you so much. Give me question. 何歳ですか？はい、わらわら。How old are you? OK。質問、いいですよ。これもね、これは何回でも答えます。はい。これは26歳です。26歳です。26歳でこんなに大きな声を出してはしゃいでます。はい。何歳になってもいいんですよ自分次第ですもうこうやって言って自分に言い聞かせてます。はい。26歳です。What's your most favorite anime? どのアニメが一番好き？アニメ何が好き？はい。王様ランキングというアニメは僕はすごく好きです。I like so Kingdom Ranking King Ranking Ranking King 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 Ranking が好きです Do you miss Chuan 2021 Chuan Zoe 2021は好きでしたか？なんか恋しいですか、はい、知ってる方いるかな多分僕の声見てくださってる方とかフォロワーさんが僕がねその中国のアイドル番組出ていたことはもしかしたら知らないかもしれません、はい、出てたんです実はそういうアイドル番組だったことYeah, I miss Chuan 2021. 恋しいものがありますよね。すごいいい思い出でした。あの番組で出たからこそ今の僕があるので、本当にあの時の悔しい思いを思い出して、今日今もね、頑張ってます。本当に歌教室の時は、あの辛かった時、本当にこのままでいいのかと、また負けて終わるのかと、それを考えて、頑張れリンドと思って、はい、恋しいですね、本当に。ちょっとしんみりしちゃったよ。じゃあいきます。今から What makes happy every day? はい、はい、これはね、簡単なことです。僕の目に映るもの全てが僕を幸せにしています。かっこいいこと言ってるかもしれないですけど、でもこれ本当で、僕のモットーがあります。目に映るもの全てを愛していきたい。これなんですよ。でも本当に目に映るもの全てが僕を幸せにします。朝起きた時、皆さんからコメントとかメッセージを見た時も本当に幸せですし、朝じゃなくてもそう、本当に。僕を幸せに、僕を毎日幸せにするものは、目に映るものすべてです。だから僕は毎日幸せです。イエーイ！はい、終わりました皆さん。どうだったでしょうか。本当にね、多くの質問、本当にありがとうございました。そして最後まで見てくださった皆様、本当にありがとうございます。これが僕の質問回答でした。はい、本当にたくさんの質問が来まして、選ぶのもすっごくね、楽しかったです。選んでる時間も幸せでした。どうしようかどうしようかなって。今回もし終わらなかった方も多いと思うんですけど、またこういう機会があったらぜひ質問ください。はい。本当に全部一見見てるので皆さんからねラブは伝わってますありがとうございますそれではまた次の動画で会いましょうバイバイ